YouTube をご覧の皆さん、おはようございます。キャンピングカー TV のタックルでございます。本日はですね、このキャンピングカーでキャンプに行きたいと思います。本日向かうところは、神奈川県の小田原市にあります波の子村キャンプ場というところでございます。見てください、むちゃくちゃ天気が良くて良かったです。昨日いろいろ料理も仕込んだんでね、それも楽しんでいきたいと思います。では行ってきます。レッツゴー。キャンピングはここにあるんですけど、その目の前がもうね、海という。むちゃくちゃいいわ、むちゃくちゃいい。で、今日なんですけど、ちょっといろんな実験をしてみたいなと思ってます。で、実はね、360度カメラを持ってきてますんで、このキャンプ場を360度カメラで撮って、ちょっとレビューとかいろんなところね、紹介したいなと思います。で、あとは楽しく行きたいと思います。せっかくなんで楽しみましょう。イエイ。ポンドステーキ、赤ワイン、行くぜ行くぜ行くぜ。でこ。ガンガン取ってちょっと
いうわけでバーベキューも無事に終わりまして、ちょっと今からブレイクタイムしたいと思います。今ですね、午後の5時を過ぎたところでございます。ちょっとね、お酒も飲みすぎたので、今からちょっとコーヒーをね飲みたいと思うんですが、リンク貼っておきますが、キャンプ高兄というね、あのキャンプを、普段ねしながら生活をしている、はい、彼と一緒に今日キャンプ来てますんで、彼がよろしくお願いします。だいぶいい絵が撮れたんじゃないですかね。もうめちゃくちゃ楽しい、ロケーションいいね、すごいわ。映しました、この辺映してるよ。本当嬉しい映してるよ。あったまるわ。おはようございます。2日目の朝でございます。昨日の夜は焚き火をして語り合ってお酒を飲んで、非常にですね楽しい、夜となりまして、星もねむちゃくちゃ綺麗に見えました。でキャンピングカーの中も非常にね快適に寝ることができました。今の時期ちょうどキャンピングカー閉め切って、ちょうど夜は何もかけなくても、もしくはちょっと女性とかだったらブランケット1枚あれば十分快適に寝られる温度だと思います。もうちょっとね高原に行ったらね、ブランケット1枚ぐらいは必要かと思いますが、はい。あとはこのキャンプ場、波の小村なんですけど、やっぱすぐ上が電車通ってるんですね。なのでちょっと夜まで電車の音は聞こえるかなっていう、気になるかなっていう方もいらっしゃるかと思います。あとはこう波の音が聞こえるので、まあそれが半分、電車の音が半分っていうような感じだと思います。うん、天候もよく風もなく穏やかなね、2日間となりました。ではちょっとコーヒー、朝ねモーニングコーヒーでも飲んで、ちょっとゆっくりして、帰路に着きたいと思います。